JR 東海は今日、東京ディズニーシーの開園25周年を記念し、ミッキーなどのキャラクターが描かれた特別車両の新幹線を来月19日から運行すると発表しました。車両はディズニーシーで開かれているイベントをテーマに、スパークリングドリーム新幹線と名付けられ、25周年の特別な衣装をまとったキャラクターがデザインされるほか、テーブルなども特別仕様となっています。バス停からですね、この夢のような空間を味わっていただけるということで、ぜひご期待いただきたい。特別車両は主に光とこだまで、東京新大阪間を来年3月頃まで運行する予定です。